はい、どうもコミーです。さて本日はこちら、TH コンプリーターさんからですね、動画をお届けしていきたいというふうに思います。で、クラン対戦リーグが始まっているんで、そちらの方から見ていきたいんですが、本日はディガホグですね、をちょっと見ていこうかなというふうに思ってます。まあ、なんでかっていうと、個人的にもディガホグって結構、まあ、昔から好きな戦術としてやっていて、まあ、今結構ね、あそこでもタウンホールが強いじゃないですか、防衛の施設レベルとして。なんで、少し使いにくさが出ているんですけど、なんとか使いこなしたいなと思うんですよね。で、そこで、どんな風なディガホグの使い方っていうのが、まあ、実用的なのかなっていうところを今日は、中心に見ていきたいというふうに思います。合計4本のリプレイを流していきたいと思うんですけども、2本は TH コンプリーター、2本は、関西クラクラクラブから見ていこうというふうに思います。で、まあ、オーソドックスなのはやっぱクイヒー型なんですけど、それのね、その中でも特にオーソドックスなクイヒーっていうのは、関西クラクラクラブの方から見ていきたいというふうに思います。こちら TH コンプリーターさんは結構ね、皆さん、凝った攻め方というか、アイデア、発想力の高い攻め方をする方が多いんで、少しね、基本中の基本的な形からは外れるような、アクロバチックさんが少しね、あるような攻め方っていうのが見れるかと思います。では行ってみましょう。で、まずはですね、キリチョウさんですね、のアタックを見ていきたいと思います。で、こちらなんですけども、クイヒホグですね。まあ、ディガホグって言いながら、結構ね、ディガーを入れるパターンと入れないパターンがあるんですよね。なんて言ってもヒーロー処理でそこの、ディガーがいるかどうかって僕は変わってくるのかなと思って、1番はですね。あと、ま、出し方かな。ホグの出し方も少し、ホグラッシュの場合は変わってくると思うんですが、まあ、いずれにせよ、ヒーローの付け方っていうのはどちらにおいても、これから説明する内容っていうのがそれぞれ、使えると思うので、まずはですね、クイヒーで入ってきますね。マルチインフェルノのターゲットなんで、別にこれは、まあ、そんなに怖くはないですね。結構ダメージはでかいんですけど、しっかりとスーパーガーゴイル、ストライカー。この援軍処理大事ですね。クイヒーディガフをやるんだったら、マジでこの援軍処理できないと、まあ、どうしようもないので、スーパーガーゴイルにポイズンかけ、で、ストライカーにフリーズっていうのが基本ですね。これ覚えておいた方がいいと思います。で、インフェルノ3本狙っていきます。クラン城を壊しながら次シングルインフェルノと当たっていって、これ、アチャトーに引かれた場合には、まあ、フリーズを、まあ、2枚くらい使わなきゃいけなくなるのかな。まあ、でも今回は、まっすぐシングル行ってくれたんで、シングルインフェルノを壊していきますね。で、タウンホール、ここに関しては、バーバリアンキングを入れていきます。こんな形でガーンと。で、ババキンとアーチャークイーンをこういう風に進める形っていうのは、クイヒドラゴンライダーとか、クイヒラバルをする時の形にすごい似てますね。ここクイーンでしょ。で、こっちキングっていう、この形ですね。はい。で、ここから、ディガフグにロイちゃんを混ぜて一気に出していくという感じですね。ディガフグの展開面、こちらの、11地面から入ってます。なんでかっていうと、ババキンとロイヤルチャンピオン、これを序盤に処理しておきたいんですね。なんで、ストライカーを混ぜておいて、一気にキングロイちゃんをストライカープラス味方のロイヤルチャンピオンの攻撃で殴り倒していきます。これ、トーム中にこれができないと、もうどうしようもなくなってしまうので、そういった意味で、こちら側からね、回した方が、アーチャークイーンの延命にはなりやすいんですよ。なりやすいんですけども、このホグライダーを使うという判断をした時点で、序盤にヒーローが処理できる必要があるということですね。ただ、このホグライダーの特徴なんですけど、今ね、どちらかというとディガーよりもホグの方が強いっていう風に、僕もこれ思います。で、まあ、ホグの弱点っていうのはヒーローに対して無防備になっちゃうっていう点なんですが、今みたいに序盤にこうヒーローね、これまとめてこうキングとロイちゃん倒してるじゃないですか。で、こうなってしまうと、そこから先のホグの伸びってすごいんですよね。これ、このホグの残り方、こういう形になるので、なんていうのかな、どうしてもヒーロー処理っていうのをバラバラにやらなきゃいけないような村を相手にする場合にはこうはいかないんですけど、今回キリチョウさんが攻めたこの村みたいに、アーチャークイーンっていうのは、味方のクイヒでこう見ていって、キングとロイちゃんこの部分ですね。これに対しては、ホグプラスの、ストライカー、ヘッドハンターですね。こいつでこう見ていくみたいな形が作れると、ホグラッシュでもいけるということですし、ホグラッシュを使った方が割と強いことがあるということですね。ただ、ホグラッシュをする場合気をつけないといけないのは、こちら側とかからこうね、サージカル的にホグライダーを追加していく必要があるんですね、こういう風に。追加していって、メインの、メインホグたちっていうのが、膨らまないように、こう押していく必要があるんです。こう、
幅寄せする。でこちら側からはキングで寄せていっているから面は作れてますよね。こっちからはクイーンがいっているという感じなので、ホグライダーをこう上から立つことによってメインのホグたちが膨らまないようにしっかりこの狭いゾーンをまっすぐこう進んでいけるようにやっていく、まあ、若干ラバルチックな使い方が求められるっていう部分で、ディガホグよりも少し難易度が高いですね。なので、まあ、その辺の難易度が低く強い編成っていうんであれば、まあ、ディガホグを使った方が無難ではありますけど、まあ、そうなってくると今度ねディガホグはディガホグでこちら側カットしないと どうしようもないですね、ここ。なんで、まあ、投下兵舎をちゃんとね、今、準備されてますけども、これを置いていって、外周側、ここの部分を投下兵舎のペッカウィズでちゃんとカットして、ディガホグの、ね、ゾーンっていうのを、こう、なるべくこう狭くしてですね、進めていく。ないしは、まあ、キングを、今回タウンホールに使っちゃいましたけども、使わずに外周側を歩かせることができるんだったら歩かせていくっていうようなことが、どうしても求められる。まあ、それが、ディガホグとホグライダーの、まあ、使い方の違いですね。はい。まあ、ホグなら、こうサーチカルにこうね、加えていくことができるし、でもディガンの場合はそうはいかないので、別のユニットを使ってこうカットすると、まあ、その違いですね。はい、で、次ですね、次見たいのは、スーサイドホグっていうやつをちょっとね、見ていきたいかなというふうに思います。で、これはね、どちらかというと、まあ、スパリッツなんかを使ったホグライダーの編成っていうのも、天野社ジョーカーさんが紹介されてましたけどね、それを使ってもいいのかもしれないですね。例えば今このライトニング打ってきましたけども、あ、ごめんなさい。この部分に突撃感を当てて、スーパービザードで、投石から、援軍からクランジョーから全部ぶち壊しちゃって、で、その周辺をヒーローで、カットしてからのディガホグっていう手でもいいと思うんですけど、今回アマシンさんがやったのはライトニングでマルチインフェルノの部分を壊しながら、この部分壊すことによってカットがまあ効くんですよね。で、しっかりタウンホール方面に入っていくことによって、この部分丸ごとこうごそっとこうカットしちゃう感じですね、こういう風に。で残ったところこの部分っていうのを、ディガホグ、あ、ホグラッシュかな、で潰していくみたいなパターンですね。で今回のねこのホグラッシュは正直ちょっとなかなかリスキーじゃねえのとは思いましたね。なんでかっていうと、キング、ロイちゃん、アーチャークイーンって結構バラバラにいるんですよね。でこれだけバラバラにいると、そいつらをストライカーとか、味方の手持ちのロイヤルチャンピオンで処理していくっていうのがなかなかねきついと思うんですよ。なんでだいぶ冒険したかなという気はしたんですけど、結果的には取れていきましたね。まあ、どんな感じでユニットが進行するのか見ていきましょうか。まずこれパピーの処理残しもちょっと危なかったですよね。最初初手トウモッケでストライカーで、この相手のアーチャークイーン、これを倒していきますね。これですね。でそうこうしているうちに外周側の部分、ここに関しては、投下兵舎を使ってカットしていきます。こいつですね。投下兵舎から出てきた、ペッカビザードを使っていくと。で、一気に中央部にもう、ホグライダーを流し込みます。こんな感じで、こっからこう流し込む感じですね。で、投下兵舎から出てきたホグライダーは外周回る。まあ、中央と外周部隊がそれぞれこういう風に、進行する形を作っていきます。で、次、相手のバーバリアンキング。これがね、もう完全に、ここ。味方のロイヤルチャンピオンと当たって、これで殴り倒していくんですね。で、相手のロイヤルチャンピオン、これに関してはもうめちゃくちゃ危ないんですよ。ペッカが追いついて殴っていくんだけど、これね、かなりギリギリ。まあ、ストライカーも一応まだ生き残ってくれているから良かったものの、これ下手にペッカが、この赤ゲージのまま、ロイちゃんのとこに到達できなかったら、おそらくこれ全開に行かずにやられちゃったんじゃないかなって思います。なんで、まあ、ワンチャンこれ守られちゃうリスクもあるんですけども、まあ、そこを取っていけるホグライダーのスペックですよね。それを分かってのアマシンさんのこの選択だったのか、まあ、そこは、ね、ご本人に聞かないと定かではないですけども、結果的には、まあ、ホグの圧倒的なスペックを、存分に引き出して全開取っていくという形ですね。これすごいな。ヒールも2発だから、そんなにヒール余力があるっていうわけでもないと思うんですけどね。なかなかこれはクレイジーだって言ったら怒られるかな。クレイジーなアタックでしたね。すげえと思った。ホグだって37プラス9だから、合計いくつよ、46のホグ。うお、すげえな。これだけでコストいくつなんだろう。 5×だから、5×4×20×5×6×30 だから230コストか。なかなかのホグライダーのコストを使っていきましたね。
はい、というような形で取っていく、方法もある、まあ まあ、いずれにせよこういう、ヒーラーを使わない形のホグラッシュっていうのもあるということですね。ではですね、ちょっとここからは、関西クラクラクラブの方に移って動画続きを見ていきたいというふうに思います。ここからは若干オーソドックスな話に入ってまいります。はい、ではこちらですね、カズドラキルさんのアタック見ていきます。で、ここからはディガホグですね、ディガホグ2本になるんですけども、まあ、ホグラッシュよりも若干、まあ、難易度は僕は低いのがディガホグかなというふうに思います。安定性高いなっていう感じですね。で、プラン的にはここに、なんだこれすいません、ここに入れていくんですね。こういう風にガーッと入れていって、でタウンホールはアーチャークイーンでこう壁越しに見ていくってパターンですね。で、このね、タウンホールをアーチャークイーンで取るタイプっていうのが、まあ、僕はわりかしオーソドックスかなっていう風に思ってます。ただ、ね、キングの使い方がね、若干オーソドックスではないんですね。そこを見ていこうと思うんですけども、このクイヒーディガホグの形だったら、クイーンでこのタウンホールのところをこう、ね、破壊していって、でこの辺からね、ディガーとホグライダーをこう出していきつつ、キングで外周カットするみたいなパターンで、こういう風にね、流していくっていうパターンがよくあるんですけど、今回の、カズさんの攻めっていうのは、キングをスーサイドラバルをやるときみたいにアーチャークイーンをこう歩かせながら、これクイーンね、歩かせながらキングをこう出していくんですよ、こういう風に。で、そうすることによってアーチャークイーンの横に反れるサイドカット を行う、プラスこういう大砲とかそうですよね、アーチャークイーンにターゲットが入んないようにキングがこうターゲットを取りながら壊してくれるんですね。こういうような仕事っていうのをキングにさせるパターンですね。で、アーチャークイーンは狙い通りちゃんと壁の中に入り、これタウンホールもね、壁から3マスの隙間がある形になりますので、まあ、1、2、3マスですね。これではタウンホール打ってます。ここから打っていくという感じですね。ただ、タウンホールのダメージが思いっきりヒーラーに入っちゃったんで、ヒーラーがここで落ちるんですよね。落ちちゃうんだけど、まあ、そっから先の伸びがこれまたすごいんですね。ディガホグにこのレストライカーも待てていって、で、外周はペッカとウィザード、東海兵舎から出てきてるんですね。こいつらが走りながら中央部分はディガホグプラスロイヤルチャンピオン。で、先行しちゃうホグライダーがもうやられるのはある程度覚悟しているので、東海兵舎から出てきたホグライダーが後ろからこう追従することによって、やられてしまったホグの補充をさせるような形ですね。この時間差がすごく大事。で、それが、後半部分ディガーと合流することによって、ディガーホグの形、一気にその周辺部分の防衛を幅広く同時に壊す相手にすることができるので、こんな感じで、相手の防衛が機能する、数というのを最小限に抑えながら、味方のユニットが殴る、防衛の数というのを最大限広げていくというね、多勢に無勢な形がこんな感じで作れるっていう形ですね。これがクイヒー型だけども、キングをちょっとね、イレギュラーな形で使った、ディガホグになります。投下兵舎を使ってカットができた理由っていうのは、もう一個はね、ここが狭いんですね、これ。この部分が。一層しかないじゃないですか、こういう風に。一層。で、これがもしも壁がこういう風になったりしていて、二層あった場合っていうのは、これペッカビスだけでは削りようがないので、キングを出すことによって、この二層目を削ることができるんですが、まあ、今回みたいに壁がここでこうね、仕切られちゃってる場合、キング出しても、ペッカスパビスと、なんていうのかな、施設、殴る施設の奪い合いをしちゃうので、あんまり美味しくないんですよね。そういう、壁際の施設が少ないような場合っていうのは、投下兵舎だけで削っちゃうっていうのも一個、まあ、方法で、まあ、それを今回カズさんがすごくうまくやっているというところだったかなというふうに思います。さあ、ラスト見ていきましょう。これオーソドックスのね、クイヒディガホグですね。で、もう一個面白いのはね、クイヒディガホグって、クイヒがやられちゃっても全然ね、ヒーラーが無駄にならなくてワンチャン旋回伸びるっていうのが、タウンホール13、まあ12の頃からかな、結構あったんですよね。まあそこら辺が見ていけるリプレイになっているんじゃないかなと思ってこれを選んだんですが、秋風さんですね。で、秋さんはね、これクイヒディガホグがマジでうまいのよね。タウンホール13の頃から、ディガホグずっと、やって、まあ、いてっていうか、まあ、うちのクランって、ディガホグで結構多いんですよ。クイヒディガホグやる人。で、秋風さんもそのうちの一人なんですけど、タウンホールを、クイヒで倒していきます。これね、ユニコーンちょっと持ってないんですよね。まあ、でも、それにしても強いんだ、このディガホグが。タウンホールを壊してから、
ポイズン効果の中に入んないようにアーチャークイーンがね、こう壁際を進むようなターゲット の取り方をできる形を作っていきます。これね、ポイズンに入っちゃうか入んないかですんげえ違うので、今回ね、アキさんど真ん中をこう開けましたけども、これ本当はね、この辺は開けれたら一番ベストですね。ただまあそうすると横にこう取れちゃうリスクっていうのがあるので、まあ、その横取れをして、なんだ、タウンホール壊せずに星1みたいなパターンになっちゃうよりは、まあ、あえてど真ん中から突っ込んでいって、で、壊し置いてからこう横に流れていく。まあ、どっちかわかんないけど、流れていく。まあ、この辺の施設が残っていれば、ターゲット取って横に流れるんで、そういうルートを選んだというところですね。これね、どういう順番でアーチャークイーンが施設を殴っていくかなっていうね、でところをちゃんと考えながらやらないと、この中央部分、ポイズンの効果にアチャクイ入っちゃって全部全滅しますんでね、これご注意よって感じですね。で、これ、キングで、これ上部分カットしていきますね。同化弊社を使って、さらにこの上部分をカットし、こんな感じにしていくんですね。で、アーチャークイーンが思いっきり中央部分削ってくれたから、ディガーホグのルートって正面こうなってるんですね、こういう風に。ここを、ディガーとホグライダーが一気にこう駆け上がっていくと、狭い範囲をしっかり、進んでいってるんで、グランドウォーデンのトームも今ここに聞いてますけども、ちゃんと全部入ってるじゃないですか、トームに。だったり、ヒールの輪の中でもちゃんと全部入るので、これ止まんないんですね。あっという間に相手のアチャクイもディガーが殴り倒してくれて、で、まあ、キングがこう残ってますけどね、残ってるけど、まあ、こっちのユニットの残り方なんかもうえげつない量なので、まあ、全然怖くないって感じですよね。で、ロイヤルチャンピオンもフォーミング発動しながら残り施設はもうないって感じですね。最後フリーズで透析機ウィザードの塔をちょっと固めている間にディガーが全部名残倒してくれて、全開という感じですね。だからこんな風にキングと同化兵団のカットっていうのを上手に外周部分使っていくタイプの、クイヒディガホグ。タウンホールのところは、ね、クイーンで潰していきながら、キングと投下弊社を使ってこの部分ですね、外周を潰していく。で、今回の部分もさっきの、カズドラキルさんのアタックと同じような感じで、外周部分のね、ここのところが一層しかないんですよね、こういう風に。一層しかない。で、ここにキングを歩かしていっても、あんまり美味しくないんですよね。まあ別に、やる意味がないとまでは言わないけど、それをするよりはむしろ、この飛び出るこの部分ですね、ここを、キングと投下弊社で潰していった方が、投下ですね。投下弊社の英語がちょっとわかんない。で、潰していって、で、やった方が、ここをクイーンで潰すわけなんだから、まあ、ルートの、なんていうのかな、整理がすごくしやすいですね。こういう風になって。はい。で、結構ね、これやりがちなパターンで、キングをこっから出しちゃう場合、そうすると、ディガホグが全部こっちにこう突き抜けちゃったりするんですね。投下弊社キングをこっから出しちゃうと、結果的にみんなディガホグがこっちに行ってから、こういう風になんか広がっていくってパターン。言ってみ分かるかな。突き抜けちゃって、で、壁際歩くやつと中に入っていくやつみたいにこう分かれていくんですね。で、こうなったら地獄で、本当ね、これよく地獄なんですよ、マジで。中に入っていった部分っていうのが、当然少数部隊になっちゃうんで、風に無勢で一網打尽にされるんですね。じゃなくってちゃんと、大量の集団のまま中に入っていけるようにあらかじめ奥側をカットしておく。ね、これ実はね、ドラゴンラッシュをする上でもそうだし、ディガホグをする上でもそうだし、この外周部分、この部分っていうのが、まあ、そんなにこう分厚くないんであれば、この部分ね。あえてディガホグがこう当たる先をカットしておくっていう考え方はめちゃくちゃ大事です。これ、秋風さんがね、うまいのはこういうところなんですね。これができると、ディガホグのルート整理っていうのがめちゃくちゃうまくできるので、気をつけて使ってみてもらえたらというふうに思います。で、最後ですね、この4つの攻めの共通しているポイントっていうのは、タウンホールと防衛援軍の処理をディガホグないしはホグライダーに絶対にやらせないってことですね。すべての4つの攻めにおいて、すべてタウンホールとあと防衛援軍はヒーローパードで処理していたっていうのにお気づきになった方も、まあ、いるかと思うんですけども、これがめちゃくちゃ大事です。これどちらかでもホグライダーとかディガーが当たるような形を作っちゃうと、ここで大体ユニット全部消えていきますので、
ヒガホグないしもフラッシュ、やる場合にはタウンホールと援軍のケア、これだけは必ずヒーローパートでやるっていうところを押さえておくと、まあ、当然ね、じゃあやれないのかって言われたらやれることもあるんですよ。だけどあまりにもそれをディガフとかホグライダーにやらせるのはアクロバチックすぎるので、今の、ところ、タウンホール防衛軍はヒーローで処理しましょう。これだけ忘れずに、あとは、今の紹介した4つの形っていうのをうまくこう使い分けてもらうと、いろんな村に対してディガホグないしはホグラッシュが当てられるんじゃないかなというふうに思います。はい、というところでですね、本日は、ホグラッシュないしはディガホグ、まあどちらにしても、まあディガホグライダー系の戦術における4つのパターンを紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか。こんな形でですね、僕の動画、クラン対戦の、解説系の動画中心にチャンネル扱っております。で、今日タウンホール14だけでしたけども、12から13まで幅広くですね、扱っていっておりますので、まあ、今回の動画もいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。そしてまたこれからもご視聴いただけたら大変嬉しいです。というところで、本日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。